巻いてよ。頑張って。そのままぐるっと上げて、くるくるっとぐるっと上げて、くるくるっと見えてきた。オッケー、袖竿をぐーっと上まで上げました。金がすくったって。おー、見えた見えた。オーケーオーケーオーケー。